渋谷にある塊肉の肉のヒマラヤが有名な焼肉店、渋谷駅より徒歩3分程度の好立地、食べ放題コースを実施していて、この日は4333円の38種食べ放題コースにて訪問しました。肉のヒマラヤはオーストラリア産ブラックアンガス種のブドウ牛を使用していて、和牛とは異なるサシの少ない赤身が多いお肉を使用しています。想像していたよりも柔らかく食べやすく、レアめで食べると絶品。食べ放題コースは4333円のコースの他に3222円の10種類食べ放題もございます。ぜひ一度行ってみてください。